こんにちは、島直香です。今日は大月華道の青いこの牡蠣に生きていきます。はい、モンステラの歯ですけど、ホッチキスでこうポカーンとこう風船みたいに膨らまして、いろんな形、いろんな表情をつけてみました。全部違う形にしてありますよ。さて、今日の作品のテーマは刃物でいける、横長の展開、一応横長の展開ということで、最終的にはもう一つテーマありますけど、見ていただければわかると思いますので、あえてここでは言いません。はい、ね、この単調アリアム、ちょっと日数経ってるんで、お花の方がパッカーンといっぱいこと咲いて開いちゃってます。でも逆にその方が表情出て、この作品には雰囲気合ってると思います。さあ入れていきますよ、ね、あの単調アリアムの頭のラインが同じようにならないように、一応こう注意しながら入れていってます。さてさて、どっち入れるか、右に入れるか、左に入れるかね、いろいろ考えながら入れていってます。あ、今入れたでしょう。これ最終的に取りますから、なんでここ入れちゃったんだろうね、えおかしいですね。はい、さあそしてここにこのピンク色のちっちゃいお花、桜姫って言います。愛媛県で開発したあのデルフィニウムの一種です。あの可愛いお花なんですけれども、値段がちょっと可愛くないんで、大量にパーッと使うっていう飾りではないですね。はい、あのブルーのデルフィニウムはバーッとこうボリューム感あるけど、これはあんまりボリューム感なくて、こうチラチラーっと入れていくのにいい飾りかもしれません。さあそしてお次、スタージスが出ましたね。サクサク入れていきますよ。スターチスのファファッとした紫と、このね、単調アリアムの紫、これ相性いいですよね。私好きな取り合わせです。はい、よし、サクサク入れていきます。これ、2倍速か3倍速にしてますから、実際よりも、なんかこうカクカクカクとした動きになってます。そして最後に、まだ出ないかな。あのお稽古では撮りませんね、まだ撮りませんね。さあ出ました。お稽古ではめったに見ない花材ですね。来ませんよねこれ絶対お稽古では。さあこれを中央に入れます。でそこから一応このビデオを撮ります。次にお見せするのが完成作っていうことになってます。はい、どうでしょう。はい、どうです。くるんと曲線丸めてみたんです。はい、あのおまけにあのスノーボールもまた入れちゃいましたね。そしてあの単調アリアムポーンと抜いてます。横長の展開に混ぜ刺しっていうのが今日のテーマでしたね。どうです、ちょっと上から撮ってます。はい、ピンクと紫のトーンが綺麗ですよね。自分で綺麗と言っちゃいけないのかな。はい、今日の作品です。お付き合いしてくれてありがとうございました。